し、みーたん先生。はい。今日はお風呂に入るですよ。はい、お風呂の前のブラッシング。取ってから入らない。あんたあと大変ないの？僕ちゃん。芸出るよ、芸が。芸出るよ、毛玉になって。はい。うん。うん、ママさん、奥に。よいしょ。いいかな。痛い。ね、みーたん。みーたん、ドライヤーしたら早い。いいね。ドライヤー。頑張る。おいで。みーたん、ドライヤーちょっとかけよう。うん、ドライヤー。おいで。時間かかるって、ドライヤーかけたら早い。いいよ。うん。だいぶいいやろ、みーたん。